ということでございまして、今日はですね3人の、ね、はい、凛々しい制服姿のゲストに、おいでいただきました。本日の前半のゲスト、まず陸上自衛隊中央音楽隊三等陸曹ソプラノ歌手の、津久見舞さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、自衛隊東京地方協力本部北地域事務所の所長、白岩雄介さん、こんばんは、よろしくお願いします。はい、そして、主任広報官の牧本龍太さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ということでございましてね、はい、もう津久見さんは、はい、もうね、自衛隊の、ね、歌姫とかいろんなこと言われる本当の第一線で、もう実はこんなね、お若く見えるんですけど10年も活躍されてるということでね、はい、大ベテランでもあるんですけども、今日は本当にお忙しい中、はい、ざざおいでをいただきました。ま、さてね、いつもお伺いすることなんですけれども、はい、津久見さんはこの声楽の道っていうのはいつ頃から志されてきたんですか？はい、私は幼い頃から歌うことは好きで、歌手になりたいと思ったのは中学生の時、うん、NHK の歌のお姉さんに憧れて音楽を志しました。ね、なんかこうソプラノ歌手になりたいというよりは、じゃあ割と日本語の歌というか、はい、そういうものに最初は憧れて。あ、そうですね、最初は。なるほど。はい、で大学、大学院は、まあ、それでもこうクラシックの勉強をされた。はい、はい、オペラやクラシックをいろいろ学びました。なるほど、はい、でこれ自衛隊の音楽隊ってなかなかこう、まあ、自分がプロになるっていう時に、はい、こう選べないというか選びにくいと思うんですけど、はい、これは何かきっかけがあったんですか？そうですね、大学院に行っている時に東日本大震災が起こって、うん、はいはい、そのことをきっかけに歌うことで何ができるのかなといろいろ考えて、外国のものやオペラなどを学んでたんですけど、うん、日本語で日本人として人の心に励ましたり、そういう歌を歌いたいなと思いまして、それで自衛隊の音楽隊に入隊しました。まあ、今年のね、お正月の震災、実は、はい、津久見さんの、ね、ご実家もあの地域にあるということで、はいはいはい、だから大変な状況だと思うんですけれども、はい、まあ、またね、歌で、ね、はい、元気つけてあげてほしいというふうに思いますよね。はい、はいはいはい、で、まあ、そうなんだけど、はい、実はちょっとさっき伺ったらかなり偶然も作用して、なんかちょっと大げさに言えばなんか奇跡があって自衛隊の音楽隊になったというその話聞かせていただけますか？はい、そうですね、最初は自衛隊の音楽隊というものも知らなかったんですけど、私が大学院の時にアルバイトをしてたその先で、ちょうどご飯を食べに来ていた方が東京地方協力本部の方で、うん、そのレストランはウェイトレスと、そして途中で音楽演奏をして歌も歌うというアルバイトだったので、うんうん、その時に歌を歌ったことがきっかけで、うん、自衛隊に歌手が今年初めて募集されるのでっていうことを知って、うん、そこから自衛隊の音楽隊の歌手を志しました。なるほど。2014年、これね、はい、陸上それまで海上自衛隊にはね、声楽要員の方いらっしゃったんだけれども、はい、陸上と自衛隊としては2014年、はい、初めて募集をする、はい、まあ、その初 の、ね、陸自の歌姫なんですけれども、はい、そんなエピソードがあったんですね。はい、もうなるべくしてなったって、ね、いや本当だよ ね、 ですよね。神様が見ていたって感じしますね。運命の巡り合わせというか、でそういう、はい、もうスタート時 の、 その、まあ、パイオニアですからご苦労もあったと思うんですけど、その辺はいかがですか？そうですね、最初は本当に吹奏楽の楽器の隊員と一緒に歌は一人で演奏をして、いろいろやっぱり本番前の音出しとか声出しにおいてはすごく楽器の隊員と一緒な一つの部屋だと自分の声が聞こえなかったりとか、そういった部分ですごく苦労というかいろいろ大変だなと思うこともあったんですけど、やっぱり初めての声楽要員だからこそできたこと、させてもらえたことがすごくこの10年間たくさんあったので。自衛隊の男性軍ってさ、結構優しい人多いからだからとこ大事にもしてくれたかもしれないよね。いや、もう本当にいろいろ助けてもらったり自分も成長させてもらえて本当に、はい、ね、はい、それではここで一曲聞きたいんですが、これは、今お話の出た東日本大震災の折にですね、 NHK が作りました被災地復興支援ソング、岩井俊二作詞、菅野陽子作曲、花は咲くお聞きしたい。よろしくお願いします。
されてる、先ほどお身内の方もいらっしゃるというふうに伺いましたけれども、はい、きっと届いたと思いますね、はい、ありがとうございました。さて、今画面ではね、つぐみさんの歌われてる姿と同時に、中央音楽隊の、ね、演奏風景も出てたんですけれども、そもそも陸上自衛隊中央音楽隊っていうのは、はい、こうどういう役割があるんでしょうか。
はい、中央音楽隊は陸海空の中で唯一国家的行事の任務を与えられている部隊で、うん、海外からの国賓や公賓が来た際に特別儀仗を行ったり、うん、また海外で行われる軍楽祭に参加をしたり、うん、とてもグローバルな活動をしていて、うん、日本を代表する防衛大臣直轄の音楽隊です。ね、はい、大変ですからレベルも高くて、はい、海外でもね賞を受賞されたりとかね、はい、そういうことも伺ってますけど、なるほど。で、実はですね、その中央音楽隊が、はい、YouTube の公式チャンネルっていうのを始められてましてですね、はい、これがね面白いんですよね。ちょっとこういうで、これ今2つ裏側大公開っていうのと大社潜入ってこの2つあるんですけどこの裏側大公開のことね、はい、これでも7ヶ月でね、はい、もう7万再生ぐらい来てる。すごいですね。これなかなかないの。こっちももう5000でしょ。そうですよ。でちょっとね、こう写真を見ながら、これがね、もう実はこのつぐみさん自らレポーターで出られてて、なんとね、はい、この男性の小谷さんでしたっけ。あと、この男性は小沢二蔵です。小沢さんと一緒に、この辺はね、なかなか掛け合いがいいコンビなんですよ。はい、はい、ということでね、この辺でね、でどうですかこれ、はい、こういうことはだって初めてでしょ。初めてです、ね。はい、結構これテイクいくつもやってるの。あ、そうですね。私なんかこう喋るのあんまり苦手、得意じゃないので、うんうんうん、何回もこう繰り返してダメだったり、うん、またこうこの裏側にはカメラの向こう側に大きなカンペを書いてもらったり。あ、そうなんだ。いろいろ、はい、その裏側は大変なことになってます。今日こうやって口頭で伺ってるんですけど、これ見ていくとね、ちょっとだけなんだけど、そのね NG っぽいのとかね、そういうのもちょっとあったりして、楽しい作りになってて いいですね。おお、自衛隊もここまで来たかっていう感じになっててね、面白いですよ。本当に面白い。普段、ね、見えないし、それからね、本当に皆さん実はこう中央音楽隊なんで全員楽器やられるんですよ。でその方たちがなんかクリーニングもされてたり、楽器の整理もされてたり、それからね作曲されてる人もいたりとかね、本当にねいろんなところ見られるし、これはね必見だと思いますよ。ぜひ自衛隊中央音楽隊のファンならずとも、なんて言うだろう、こう防衛に興味のある人もね、ぜひ見ていただきたいと思いますね。うん、はい、ぜひ皆さん YouTube チャンネルも登録していただけると嬉しいです。チャンネル登録お待ちしてます。ね、はい、はい、さて、自衛隊入隊されてもう10年ということなんですけれども、はい、この間のこうなんかこう、はい、感動したとか印象に残っていることがあったら一つお聞かせいただきたいです。はい、本当にいろいろな演奏会でたくさんの地方に行って演奏したいろいろなことが思い出されるんですが、一番心に残っているのは1年前に硫黄島の地に赴いて、はい、先の大戦で多くの方々が亡くなられた場所で、日米合同慰霊祭というのがあるんですが、はい、そこで歌を歌ったことがとても自分の中では印象的です。はい、本当に多くの方々が戦い抜いて亡くなられたその場所で、今もなおそこにまだ眠っている方もいる中で、里の秋とそしてヤシの実という童謡唱歌を歌った時、本当に見える景色は海だけだったんですけど、もうたくさんのその多くの人の魂を感じたりとか、自衛官としてこの場所で歌えたことがすごく胸が熱くなって涙が出ました。本当にあそこで犠牲になられた日米両国の、ね、兵隊さんたちの、ね、はい、その犠牲に応えるのっていうのはこれからずっと平和であることしかないですからね。はい、はい、もう素晴らしい話を聞かせていただいたと思います。さて今日ね、お二人見えてるんですけど、はい、今までただうなずいてるだけだったんです。はい、ということで、はい、いよいよ、北地域事務所からのお知らせをお願いしたいと思います。はい、細部につきましては牧本から。すごいです、簡単です。はい、どうぞ。牧本さん、あっという間に。自衛隊東京地方協力本部北地域事務所では、防衛省のですね、採用試験等の職業説明会を随時募集中であります。はい、はい、事務所はですね、 JR 赤羽駅西口から徒歩2分の場所にございます。はい、詳しくは自衛隊赤羽で検索をお願いいたします。よろしくお願いします。はい、最近ね SNS なんかでね、いろんなこんな楽しいね、これクリスマス以外の日、これはね、去年のね暮れにね出したやつなんですよ。はい、クリスマスは自分たちが、ね、はいはい、ご家族サービスしなきゃいけないから、ね、ね、クリスマスの日以外は面接しますよって言ってる人がね、うん、これすごい、360、これ本当に、これはこれ地方の事務所の、なんかちょっとこれね、自衛隊の中昔なんかあったでしょ、これ
これ大丈夫かな、なんか探検大丈夫かなって、ね、はい、雑誌みたいな。これはもうポテトサラダが好きな人は面接しますとかね。それからこれはね、スーツアクターの方必見、ね、何ですかこれは。地球を守る、はい、ね、あの船体にいた人だったら自衛隊ぴったりだろうみたいなので、はい、もうそこに絞って募集するとかね。なるほど、はい、これはね、あのサウナ必見、サウナだったら暑いところでも任務遂行できるだろう。なるほど、もうかなり ね、これ牧本さんのね、うん、あのもう白岩さんが言っても言うことを聞かずに作ってるって、すごい面白い。なんかすごいたくさんパターンがあるっておっしゃってましたよ、ね、さっきね。これね、今後もね、はい、あの期待したいなっていうんでご紹介をさせていただきました。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。さてですね、今度2月に実は定期演奏会、171回の定期演奏会があるという、はい、2月の21日だったですかね、はい、もう実はね、これ自衛隊の定期演奏会って、はい、あの申し込み制でね、もうあのこ の171回も 3.5 倍の倍率ですよ、大人気ということ で、 で、次はいつ頃あるんですか、はい、次の定期演奏会は6月に予定しておりますので。そうすると大体3月とか4月ぐらいに、はいはい、募集が始まる。そうですね、で4月頃に、はいはい、これは、自衛隊地方音楽隊の、はい、SNS とかをフォローしてると、はい、お知らせを聞けて、そうですね、随時 SNS にアップされますので、もちろんそこ、そうするとそこでつぐみさんの歌声、ね、はい、素晴らしい演奏が聞けると、はい、こういうことなんですね、はい、はい、ということでございます。さてね、もうあっという間に時間が過ぎてまいりまして、いよいよお別れの曲ということなんですけども、今日は実はこれね、最初僕違う曲を選んだんですけど、もう絶対これをやってくれっていう中央音楽隊から、うん、はい、リクエストがあったんですね。東京ブギウギ、あの今ブギウギっていう ね NHK の朝ドラやってますけども、うん、ここにもう来ていただいた福岡俊武さんっていうプロデューサーがね、はい、がっちりやってる番組ですけれども、うん、これが実は今週東京ブギウギがハイライト、ね、多分金曜日にはそのシュリちゃんも歌うだろう、こういうストーリーのど真ん中でお送りしたいと思います、はい、つぐみさん版の、ね、つぐみ舞さん版の、東京ブギウギ、はい、これを聞きながらお別れをしたいと思います。隊員の、ね、コーラスも聞きどころですね、はい、はい、それでは参りましょう。本当に、今日はお忙しいところありがとうございました。ありがとうございました。体気をつけて頑張ってください。ウキウキ心ズキズキワクワク、海を渡り響くは東京ブギウギ、ブギの踊りは世界の踊り、二人の夢のあの歌、口笛吹く恋とブギのメロディ、燃ゆる心の歌、甘い恋の心ズキズキワクワク、世紀の歌、心の歌、東京ブギブギ、
ギブギリズムウキウキ。